タツノオトシゴ。海の不思議な騎士タツノオトシゴはその独特な姿で知られる海の生き物です。まるでおとぎ話の騎士が海を泳いでいるような見た目で、まっすぐな背中とカーブした尾が特徴的です。名前の由来も素敵。その名前はタツノオトシゴという意味で、まるで小さなドラゴンが海の中に住んでいるかのような雰囲気を醸し出しています。とても神秘的でロマンティックですよね。